荒滝屋の親分だっていうのに兄弟たちに助けられるとは恥ずかしい話だ。もう二度とあいつらを失望させはしねえ。この荒滝一党、生涯をかけて誓おう。さあ俺たちも足跡をたどって拓也を追うぞ。すごい感動的だったけど、荒滝派って思ったよりも人数が少ないんだな。足跡も多くなってる。他にも仲間がいるってことか。少なくとも方向は合ってる。先に進めば新たな手がかりを手に入れられるかもしれん。壊れた荷車に貨物か。気ぃつけろ、何者かが待ち伏せしてる。風神止まぜ。はあ、助けて、姿を見つ、料理の時間だよ。ここまで、はあ、俺たちの動きを警戒してるようだ。方向は間違ってない。進むぞ、この先にいるはずだ。慌てたような足跡と生活の痕跡が残ってるな。ここには人がいたのか。ここ一帯を探して、入り口が隠されていたか。